発熱外来などの医療機関、また保健所からですね、届け出業務に関する負担軽減を求める声、これは非常に大きなものがございます。服部知事は今日、全数把握の見直しは必要との考えを示し、報告の対象を高齢者や重症化リスクの高い人に限定する方向で準備を進める考えを明らかにしました。その一方で、全国一律で見直すという政府の方針については、大変困惑しているとし、見直しの申請は国の対応を踏まえて判断する方針です。一方、佐賀県は今日、全数把握の見直しを決め、31日から運用できるよう国に申請しました。